大気象でロケットの発射実験が行われ、また一歩十勝と宇宙が近づきました。そこで宇宙誕生ビッグバンを表現し、宇宙に突き進むロケットのように力強い花火をご覧いただきます。大いなる夢に向かって挑戦を続ける十勝のスピリットを感じてください。帯広新金のキャラクタートカリンも登場します。お楽しみに。プログラム3番ビッグバン。大きな拍手ありがとうございます。いやー、これまたなんとも豪華で大迫力の花火でした。十勝の夢を乗せて帯広信用金庫さんが素敵な花火をプレゼントしてくれました。皆さん改めて大きな拍手を。